はいどうも、ゴッツチャンネル GT ワークのゴッツです。ちょっと前にとある機器を使ってポータブル電源の電力が空になったら自動的に壁コンセント商用電源に切り替えて、そのまま何事もなかったように使える UPS みたいな装置っていうのを使って試してみたんですけども、これにちょっと機器を追加するだけで電気代が安い時間だけ充電して、電気代が高い時間帯はポータブル電源から給電、そしてポータブル電源を使い切ったら壁コンセントからの給電に自動切り替えっていうようなサイクルを全自動でやる方法っていうのを考えましたので、本当にそんなことが可能なのか実際にやってみたいと思います。で、今回接続するいろんな機器や測定に使った機器なんかは下の概要欄に詳細載せておきますので、気になる方いらっしゃいましたら見てみてください。いやー、最近電気代超高いんで、これでうまいこと節約できないかな。はい、じゃあどんな作戦でいくのかと言いますと、まずポータブル電源とか使用機器とかを配線するとこんな感じの図になります。で、壁コンセント商用電源ですね、ここから電気が流れてきて、まあ、この自動切り替え機ですね、この切り替え機を通して使用機器に行くようなルート、それからポータブル電源から出てきて切り替え機で切り替えられて使用機器に行くようなルートっていうのがあります。で、これに対してまずポータブル電源からの給電するパターンですね、これはもうシンプルで、ポータブル電源から作られた電気が流れてきて切り替え機で使用機器に流れていくと。で、これを使う状況としましては、電気代の高い時間帯は壁コンセントからじゃなくてポータブル電源から出てきた電気を使いたいっていうようなシチュエーションですね。で、このまま電気を使い続けていってポータブル電源が空になった場合ですね、で、空になった場合はこの自動切り替え機がガチャって切り替えて壁コンセントからの給電に切り替わります。で、この空になったポータブル電源ほっといてもしょうがないんですけども、はい、じゃあどうするかと言いますと、電気代が安い時間帯に入ったらですね、そしたらその時間帯に壁コンセントから電気をもらって充電器でポータブル電源を充電します。要は電気代が安い時間帯にポータブル電源を充電しておくっていう感じですね。そしてポータブル電源が満タンになってまた電気代の高い時間帯がやってきたら、今度はポータブル電源からの給電に切り替えて、はい、高い電気を使わずに安い時に貯めたポータブル電源の電力を使うっていうような寸法ですね。で、ただこれポータブル電源にはそんな賢い機能ついてないので、ちょっとですね、細工してあげないとこういうことできないんですね。じゃあどうすればできるようになるのか考えてみると、はい、こことここにですね、オンオフするスイッチを追加してあげればやりたいことができるようになるって感じですね。まずこの充電器をオンにするオフにするっていうスイッチですね、これで電気代の安い時に充電器をオンにしたり高い時にオフにしたりっていうことができるようになります。で、それからポータブル電源ですね、こっち空になったら自動的に電気切れちゃいますので、充電器で満タンになった後にオンにしてあげるスイッチっていうのが必要なんですね。で、この2つのスイッチを取り付けて、これをですね、自動的にいろいろ操作してあげることで電気代の安い時に貯めた電気を高い時に使うっていうようなことができるようになるはずですね。で、電源のオンオフに使うのがこれ、スイッチボットのプラグミニっていうやつですね。ちなみにこいつ電源オンオフできるだけじゃなくて、消費電力とかもスマホで見ることができます。まあ、何はともあれ開けてみますかね。中身出すとこんな感じになっていて、そのままコンセントに刺さるような形状ですね。で、横にボタンがついていて、これを押すことでオンオフを切り替えることもできます。で、正面に白い LED がついていて、はい、これがついてる時がオンで消えてる時がオフっていう感じになりますね。で、スマホに接続するとこんな感じになって、スマホからこれを押すと、はい、電気がついて今電気が通ってるって形になってますね。というわけで、スマホの機能を使ってこの電源をオンオフしていきたいと思います。
ではポータブル電源本体をオンオフするのはこれ、スイッチボットのボットっていうやつですね。はい、これもとりあえず中身出してみましょう。はい、中身出すとこんな感じですね。基本的にはこの本体と高さを調節するための台座、あとはいろんなとこに貼り付けるための両面テープがいろいろ一式入っています。で、最初に使うときはこのシートを引き抜くと、はい、これで電源が入るような形になってます。で、蓋を引っ張るとですね、中開けることができるんですけども、右の方に丸いリチウム電池が入っています。ちなみに1日2回使った場合だと600日この電池持つらしいです。うん、わざわざ電源用に配線引っ張らなくていいっていうのは楽ちんですね。で、こいつをもちろんスマホに接続して遠隔操作することをできます。この状態でスマホの方のボタンをタップしますと、はい、こんな感じでスイッチを押す手が出てきましたね。で、今はプッシュモードなので1回押したら戻っていくっていうような動作になります。で、こいつプッシュだけじゃなくてオンオフっていうのを切り替えるモードにすることもできます。モードのところに入って、そしてさらにこのモードのところでスイッチモードっていうのに切り替えますね。こうするとアイコンのスイッチがオンとオフっていう風に変わって、オフを押すと、はい、レバーが上の方で止まったまま、そしてオンを押すと、はい、こんな感じでレバーが下の方に止まったままになります。ちなみにこいつ長押しっていう設定もできるようになってます。で、設定のとこに押す時間っていうのがありますので、ここをですね、好きな秒数に変更してあげると、はい、これで押した時にレバーが、はい、長押し状態で一旦止まって、一定時間経つと戻っていくといったような長押しができるようになりますね。ポータブル電源のスイッチは長押しのスイッチが多いので、この機能使えると便利ですね。じゃあ早速ポータブル電源接続してみたいと思うんですけど、使うのはこれ、以前いろいろ測定したペクロン社製の E3000 ってやつですね。で、なぜこいつを使うかと言いますと、はい、こいつですね、もともと UPS 機能っていうのがついてないです。それからあとはなんとなくボタンが押しやすそうだったので、こいつ使ってみたいと思います。ちなみにこいつ容量 3108W じゃあるので、めっちゃ使えますね。じゃあこいつにですね、前半で紹介した図のようにいろんなものを接続していきたいと思います。まずは前の動画でも使った自動切り替え装置ですね。じゃあまずはこいつ単体で動作確認していますかね。で、今ポータブル電源から電気が出ている状態なんですけども、この状態で AC の出力をオフにすると、はい、一瞬蛍光灯ちらついて壁コンセントの方からの給電に切り替わりましたね。じゃあ残りの配線もつなげていきましょう。はい、接続完了するとこんな感じで、壁コンセントからの延長ケーブルにスマートプラグを介して充電器が接続されて、ポータブル電源本体が充電されます。そしてポータブル電源から出力された AC100V が切り替え装置を通って、はい、今蛍光灯光らせてますね。そしてバッテリーからの電力が途絶えると、この切り替え装置が商用電源の方からの電力供給に切り替えて、蛍光灯を点灯させ続けるっていう仕組みですね。じゃあ次は本体のスイッチを押す方ですね。ここにはこのボットを両面テープで取り付けます。
で、こいつはもう簡単ですね。もともと貼られている両面テープのシールを剥がして、はい、これをこのままスイッチの横にベタッと貼り付ければ、はい、これでもう完成ですね。ではちゃんと押すことができるのか動作確認なんですけども、スマホの方からスイッチをポチッと押すと、はい、あ、動きましたね。それで長押しして電源が、はい、あ、ちゃんと入りましたね。これでスマホから本体の電源オンオフすることができるようになりました。じゃあですね、自動切り替え装置も接続しての動作確認なんですけども、はい、これでオンになると、はい、画面がついてしばらくすると電気が流れるはずなんですけど、あれ、なんかしちゃいけないような音がした気がしますね。雰囲気的にこいつから音が出た気がします。うん、ちょっと調査してみますかね。というわけで、電気の波形を見るために電気を取り出す端子台を作っていきたいと思います。はい、完成するとこんな感じで、コンセントを挿したところの電力をこの先っちょの端子まで引っ張ってきて、簡単にプローブでつかめるような仕組みになってます。それでは早速波形を測定するんですけども、使うのはこれ、ちょっとバージョンアップしたオシロスコープですね。こいつを先ほどの端子台に接続して、ポータブル電源本体に接続します。ではポータブル電源の出力をオンにしてみると、しばらくすると波形が出るんですけども、あ、出てきましたね。はいはいはい、なんか最初の方は振幅が小さくて、ちょっと時間経つと安定するっていうの波形になってますね。ちょっと感覚調整してもう一回測定してみます。はいはい、波形が見えてきましたけども、完全に矢印マークの波形になってますね。うん、おそらく電源を入れた瞬間はまだ電圧が低くて、だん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 電圧を上げていって、で 100V までなったら安定して止めるみたいな、そんな制御になってるんですかね。というわけで、自動切り替え装置の方から見ると、最初の方は低い電圧が入ってきてるので、これ切り替えていいものかどうかっていうのがよくわからなくて暴れてるんですね。うん、ただ現象は分かったんですけど、この暴れてるのってそのままにしとくとあんまり良くなさそうなので、なんか対策考えますかね。というわけで、間に先ほどから使っているスマートプラグを挟んでみたいと思います。で、こいつ電気が来て電源をオンにするまでに若干タイムラグがあるので、そのタイムラグの間に電圧が安定しないかなっていう目算ですね。では電源をオンにして少し待つと、はい、波形出てきましたね。うん、先っちょの方が欠けているので、タイムラグでこの部分だけは解消したんですけど、まだ足りなそうですね。というわけで、タイムラグを増やすためにもう一個スマートプラグを接続します。これでですね、タイムラグの時間2倍になるはずですので、
どうなりますかねと、はい、出てきました。むむむ、さっきよりもタイムラグ多くなった気がしますけども、まだ全然足りてない感じですね。はい、というわけでもう一個、3個目を接続します。これで電源をオンにしてしばらく待つと、はい、波形が出てきました。お、なんか斜めになってなくて綺麗な波形が出てきてますね。たださっき2個やった時にどう考えても3個目でも足りないような時間でしたけども、なんか3個並べるとタイムラグかなり伸びてるみたいなので、まあなんか組み合わせることによってちょっと伸びたりするんですかね。うん、謎です。でまあ今回3個直列すればタイムラグがなんとなく伸びていい感じになるっていうのは分かったんですけど、まあそもそも3個直列するのっていうのがナンセンスっていうのと、なんで急にタイムラグが伸びるのかっていうのがよく分かってないっていうのは気持ち悪いんですよね。やっぱりこの方法なんか嫌だな。というわけでスマートプラグ3つに変わる方法なんですけども、これを使ってみたいと思います。ごく普通のテーブルタップ延長コードですね。でまあこれでなんでできるのかと言いますと、ここにですねスイッチがついてるんですね。というわけで本体のスイッチの方を押して電圧が安定したところでこのテーブルタップの方のスイッチをオンにすると、自動切り替え装置の方には綺麗な波形が行くはずなので、おかしなことにはならないはずっていう目算ですね。じゃあこのケーブルタップのスイッチを切り替えるのは何かというと、はい、先ほどから使っているボットですね。これをですねいい感じに両面テープで先ほどのスイッチに取り付けまして、スマホの方で、はい、オフボタンを押すと、はい、こんな感じでスイッチがオフの方に切り替わりましたね。じゃあ次はオンの方を押すと、はい、こんな感じで今度はスイッチを持ち上げてオンにするっていうような仕組みになってますね。ちなみに付属の両面テープだと粘着力足りなかったので、100均で買ってきたこのヤモリグリップっていう両面テープでくっつけるといい感じにくっつきました。じゃあ本番環境で本当に直ってるのか試してみたいと思います。まず先にポータブル電源の方の出力をオンにして、はい、電気は出てるはずですけども、まだケーブルタップの方がオフなので電気は流れてませんね。ではこの状態でケーブルタップの方の電源をオンにしますと、はい、これでもう自動切り替え装置が働いてポータブル電源からの給電に切り替わってるんですけど、先ほどみたいな変なイオンとかすることなく綺麗に切り替わってますね。はい、というわけで接続関係はこれで完成っていう感じですね。はい、じゃあ次はですね完全自動制御するためのアプリの設定やっていきたいと思います。で、どういう原理で制御するかと言いますと、スケジュール機能っていうのを使って何時にオンにする、何時にオフにするっていうような設定をやっていきます。まずは充電器の電源のオンオフの設定からやっていきます。左下のスケジュールボタンを押して、まずは充電を開始する時間を設定します。で、電気代が安い時間帯ということで午前1時1分から充電をスタートして、はい、繰り返しは毎日ということにしておきますね。そして朝6時までが電気代が安い時間帯というふうに仮定しますと、この6時でですね電源がオフになるように設定します。はい、これで午前1時1分に充電がスタートして午前6時に充電がオフになるっていうような設定になりましたね。次はポータブル電源の AC 出力をオンにする時間ですね。ではこちらもスケジュールを開いて、で午前6時に充電が終了するっていう設定にしてますので、そこからちょっと経った午前6時1分に AC 出力を出すような設定にしておきます。
はい、これでポータブル電源たとえ空になって電源落ちていたとしても充電が終わった後の朝6時1分には必ずもう一度電源が入るっていうような形になります。で最後は延長ケーブルの電源のオンオフの設定ですね。これもスケジュールモードに入って、でポータブル電源本体の出力が6時1分に出てくることになっているので、そのさらに1分後に電源をオンにするような形にします。で1分のタイムラグがあれば AC の電圧も安定しているはずですので、自動切り替え装置の方に入力されてもさっきみたいに変な音が鳴ったりせずにスムーズに切り替わるはずです。で次はこれをオフにするタイミングなんですけども、まあ充電が始まる前であれば何時でも OK なんですけども、なんとなく12時のちょっと手前の11時59分くらいにセットしときますかね。でおそらくこの時間までにはもう電力使い切ってポータブル電源空になって大元の方が落ちてるはずなので、ここはそんなに神経質になって設定しなくても良さそうな感じですね。でこれまでのアプリの設定をグラフにするとこんな感じですね。で午前1時から午前6時までが電気代が安い時間帯とすると、この電気代が安い午前1時がスタートした瞬間に充電も一緒にスタートします。でこの時は壁コンセントからの給電と充電を同時に行っている感じですね。そして電気代が安い時間帯が終わる午前6時になると充電は強制的に終了させられて、それと同時にですねポータブル電源からの給電に切り替わります。それでこの電気代が高い時間帯を乗り切るんですけども、まあおそらくですね途中でポータブル電源の電力が切れると想定されますので、切れた場合もそこでですね機器が使えなくなるんではなくて壁コンセントからの給電に切り替わって、機器はですねそのまま使うことができますと。そしてまた電気代が安い午前1時になりますと充電器のスイッチがオンになってまた充電が開始されますと。でこのサイクルをですね先ほどのアプリの設定だと全自動でずっと繰り返すことができるっていう感じですね。はい、というわけでエアコンを使って本当に自動で切り替わるのか実験してみたいと思います。で今は電気代が高い時間帯というわけでポータブル電源から出力されているっていうような形になってますね。ちなみに右側の電力量計がポータブル電源からの電力、左下が壁コンセントからの電力で、その上に乗っかってるのが充電電力になります。で、はい、今ポータブル電源の電力が切れて電源が落ちた状態を再現しています。はい、エアコンそのままちゃんと動いていて、はい、壁コンセントからの出力が、はい、ちゃんと出てますね。そしてもちろんポータブル電源側の出力は、はい、消えてゼロになってます。で今回丸1日使って実験するわけにはいかなかったので、1分ごとに各動作が切り替わるようにセットして動かしています。はい、というわけで電気代が安い時間帯がやってくると、はい、自動で充電器のスイッチが入って充電が開始されましたね。今壁コンセントでエアコンを動かして、それと同時に壁コンセントからポータブル電源が充電されているっていうような形になってます。はい、というわけで時間が経って電気代が安い時間が終了しますと、あ、充電の方がオフになって電力量計消えてますね。そしてしばらくするとスイッチボットが本体の電源を押して、はい、これで AC 出力がオンになりましたね。そしてちょっと遅れて延長ケーブルの方のスイッチをもう一つのスイッチボットが操作して、はい、右の電力量計に数字が表示されて出力がちゃんと出てきましたね。でポータブル電源の方の出力がオンになると自動切り替え装置が働いて、はい、壁コンセントからの出力はゼロに戻ってます。というわけで電気代が高い時間帯は自動的にポータブル電源駆動に戻すことができましたね。で今のところエアコンも途中で止まることなくずっと動き続けてますので、
この程度の切り替え速度であればエアコンに気づかれることなくちゃんと動かすことができるっていうことが分かりましたね。うん、やっぱりほっとくだけで完全に自動で切り替えてくれるっていうのは非常に楽ちんですね。ちなみにこの自動切り替え装置、どのくらいの速度で切り替わっているのか測定してみたいと思います。じゃあまずはオシロスコープを接続しますかね。で、今ポータブル電源から出力されている形なんですけども、この状態でコンセントを抜きますと、はい、これでオシロスコープの方に変化が計測されているはずなんですけども、はい、真ん中の方にちょっとピヨっていうのが出てますね。じゃあちょっと拡大してみて、はいはい、波形がおかしくなってるところが見えてきましたね。ではこのおかしくなっているところの間隔を測定してみますと、はい、画面左下の一番上の項目、デルタ X っていうところが切り替え速度になりますね。じゃあ何秒で切り替わってるのかと言いますと、はい、9.4 ミリ秒で切り替わっていることになってますね。うん、なんか想定していたよりも全然早いですね。多分人間じゃほとんど感じ取れることができないような秒数です。ちなみに復帰する時の秒数も測ってみたんですけども、はい、こっちはデルタ X 2.4 ミリ秒ってなってますので、復帰する時の速度の方が圧倒的に速いですね。うん、これだけの切り替え速度があればエアコンにも気づかれずに切り替わるっていう感じなんですかね。はい、というわけでいろいろやってきたんですけども、電気代が安い時に充電して、高い時はポータブル電源から給電、ポータブル電源が空になったら壁コンセントからの給電に切り替えて、また電気代の安い時間帯がやってきたら充電開始と、この一連のサイクルを全自動で動かすことができるっていうのが分かりましたね。これを使うことで深夜電力が安いプランに契約している人はちょっとお得に使うことができるかもしれないです。あとは卒フィット、ソーラーの固定買取価格期間が終わって、めちゃくちゃ安い金額でしか売電ができなくなっちゃったっていう人、この場合は先ほどの充電の設定時間を変えて、昼間の電力が余ってる時間帯に積極的に充電して、それを夜中のソーラー発電がしていない時間に使うっていうことをすると、昼間の余剰電力を有効活用することができる可能性が高いです。私もあと数年したらソースフィットになりますので、その時にはもうちょっとちゃんとした装置を作っていますかね。はい、これからもですね、この続きとか他にもいろいろ面白いものを作っていこうと思いますので、もしよかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。あといいねボタン、これだけがね動画を作る上で唯一の心の支えになりますので、ぜひよろしくお願いします。あとインスタ、ツイッター、サブチャンネルもやってますので、よかったら覗いてみてください。それではゴッツチャンネル GT ワークでした。